待ってね。この前買った楽天のめちゃくちゃ買ったな。なんかセットでこれ半額 60% オフになったのかな。リードルショットと、これは何だろう、あ、リードルショットの洗顔、なんか針が入ってる洗顔と、あとレチノールの 0.7 ミリっていうのをちょっと挑戦してみようと思って、まあ、いつも 0.1% なんだけど、でこのセットと、まあパック 7days だから7枚入りのパックと、あ、これね、あの私がいつも使ってる拭き取りのさ、私朝さ拭き取りシートだけなの。これが500円で買えた、1個500円で買えたのを、お一人様2点前だったから2個買ったのと、あとこれクレンジングバーム、これも、これはね1000円で買えた、これ1000円、これ2個買った。シカクリーム、これは、まあ、試供品かな。で、これ、鹿の、まあ、パック。これがワンセット。あ、これは別件でリードルショット1000買った。あ、全部鹿クリーム。ねえねえねえ、これこれさ、おまけでもらったんだわ。これリードルショット1000買った人におまけでこれもらった。だからこれただ、これ全部ただただただこれただシカクリーム 0.5クリーム、アイクリーム、もうこれ、ん？これだ、これ別件で、これがセットで全部でいくらだったっけな、確か6000円かな。これ全部で6000円で買った、このシリーズね。これを3セット買った、これ全部この3セット分。めちゃ買った。リードルショット1000。リードルショット1000です、これ。全部。で、このおまけに、シカクリームが大量に入って、シカクリーム。これ全部無料なの、やばくない？これ全部無料。うん。めっちゃ買った。気持ち買った。ほっとした。ふか、ふか、ふか、はい。全部でいくらだったんだろう。でもからの、確かこれさ6000円だったけど、さらに 20% オフだったから、まあ5000円だと思うよ、このワンセットで。だからこれ3セット買ったから、まあ、これで1万5000円で、まあ、これも1個1000円、これも500円だけど、これも 20% オフだったから、まあ、これだって800円とかが1個、クレンジング800円で、これ500円だから400円ぐらいで買ったし、めっちゃいい買い物した。これやばい、もう業者だわこれ完全に。全部でいくらか、全部で確か4万円ぐらい。
だけど、からの 20% オフだった。で、3万なんぼだった気がする。やばくない？やばいよね。まあでもこういう試供品とかは韓国で使うからありがたい、バームこれ普通にいいよ、使ってる。てか私ね、クレンジングバームが好きなんだよね。9点じゃない、これ楽天で買った、楽天のスーパーセールで買った。ほっとした。これ私別に案件じゃない、案件じゃなくてガチで買ってんだよ、病気だから。前もほとんど今 しか VT だよ全部。安いしね。私のブラックやばー。てかぶっちゃけもう今ディズニーじゃねえ、楽天の方が安いよ。あの9点よりも、あのセールはね。でこれリスナーさんにもらったブローチをアピールしてる。なんか韓国コスメで、あのもう VT ってもう有名じゃん。有名なやつはか、あの楽天の方が安かったりする。あとはリードルショットがマジで良かったから、もう今信者になった。 VT シリーズのもう全部 VT でもいいかな。アメリカでこのディズニーボロクソ叩かれてるらしいね。見た人が、見た人が叩かれんの？どういうこと？見た人が叩かれてんの？ボロクソ叩かれてるらしいね、見た人が。どういうこと？なんで叩かれるの？これかわいいよね。作品を見た人がたたいてる。それはどういうふうに？恋愛に発展しなかったから？大抵恋愛っぽくなるけどないからってこと？主人公が黒人だから。いや面白かったよ普通に、私が出てないからいや面白かったし、いやネタバレっつうか、そういうだから、そのなんていうの、絶対にこう王子様と恋愛に発展するとかさあるじゃん、幸せに暮らしましたとか、そういうのじゃなくて、今ディズニーゲイとか黒人とかいろいろ入れないといけない。あの他の作品でディズニーのさ、あのピクサーで主人公がレズビアンとかあるよね。なんかそこまでなんかぶっ込まなくてもいいよね。別に白人でいいしさ、ね、別にそんなね、別に面白かったよ。たくまも面白い。だったらこの前見てたジブリの風立ちぬじゃなくてなんだっけ、君はどう生きるかだっけ、あっちの方が全然つまんなかったんだけど、あれもう意味わかんなかったし、あれマジで面白くなかったし。
てかもう記憶にない。なんかどんな映画かも忘れた。君たちはどう生きるか。たくまね、ゲームやってる。はい、ジャガス。たくまがパンパン。いや、パンパンだよ、今も。私は千と千、私ハウルかな。ハウル。いや、そんなね、顔小顔とかしない、歪んでないじゃん。ってあ、ショートヘアの天使になってる。ボブヘアだよ、チュチュちゃん、うん、マリちゃんに取り入れすればないよ。チュチュちゃんこんばんは。なんだろう、美白にしてるからかな、多分美白にしてるからかな。ほうれい線を消してるからじゃない。パンパン感がないに、小顔っつうかさ、ほうれい線を隠してるからなのかな。いや、今日はさすがに、一食、お腹いっぱい食べ放題で。トイレマットあるよ。あ、トイレマットもない。あの、なんか絨毯とかにおしっこしちゃうんだよね。だからもうそういうのは全部引いてない。バスマットだけ引いてるけど、とかバス、あのドアを閉めてる、おしっこしないように、うん、全然パックとか興味なかった。決めてみ、あ、でも本当にいいよ。もうショートヘアかな。伸びたね、髪の毛ね。伸びましたかね、だけ、うん、なんかやっと人通り。あ、あとね、もう一個買ったんだわ。リトルマーメイド実写ブロックされたもんね。だから見なきゃ。あ、リトルマーメイドに関しては叩かれてたのってアジアだけだったらしいよ。だってめちゃくちゃ売り上げ良かったんだって。あの黒人だったからでしょ。あれはアメリカとかですごい拍手喝采だったけど、アジアでめちゃくちゃ売れなかったの。うちの子かまってるわざと。あ、そうなんだ。間違えちゃうんだよね、あの福ちゃんが間違えちゃう。うん、たくま寝室にいるよ。あとですね、本当はあんや3月と5月予約してたんですよ、実は。あんや、あのさとみさんと行こうとしたあんや、なんか幽霊屋敷すぐ満室になっちゃうから、もうすぐ毎日見張ってて、空きがあったのが3月と5月だったんだけど、やめま、ちょっと中止しました。あんや、なんと今月の頭に自殺したらしい。自殺で、そのあんやのオーナーがなんかその屋敷で自殺しようとしてて、でそのなんかカメラで見てたオーナーが止めに入ったんだって。そしたらもうそのオーナーも怪我しちゃったんだけど、自殺を止めれたんだけど、その後家で自殺したって、その人が。そうで、で調べたらあと2人死んでるらしい。だから3人あそこあんや行って自殺しちゃったんだって。だから怖いじゃん、なんか、うん、3人死んでるって。
なんか軽い気持ちでやっぱいけないわって思って、そう、おのしら半分近づくと、そうだね、だからやめます。うん、今のさとみ、いや、この前さとみさんと、まあ、エンディさんと女子会、まあ、楽しかったんだけどさ、すごいまたね、AB 型女子会楽しかったんだけどさ、すごいバット入ってたしね、さとみさんね、病んでて心配なんだけど。あ、まあ、ありがとう。あ、りーちゃん、ありがとう、りーちゃん。心霊系安易んだめ。うん、だから、まゆは、そうだね。ちょっと やめるわ。うん。さあ、さとみさん、なんか、なんか、きたびさんにもてあそばれてさ、せっかくこう明るく配信やってたから吹っ切れてたのに、北見さんが連絡してさ、また鬱に入っちゃった。うん、今ちゃん、なぎめっちゃ美味しいって言ってた。あ、私に刺激受けちゃったの、私がツイートしたから。美味しいよ、ナギ。でもなんかがっつりくるから、二十歳の時食べた時すごいハマって何度も食べたけど、今食べると結構重たいというか。あ、当たり、ありがとう、ティーちゃん、ありがとう。まだ警察でした。あ、ジングルベルも2個、サーちゃん、ありがとう。さとみさん、心ここにあらずで。そうだね、まあだからその一人でいるのも辛いと思うし、またしんどくなったら全然来ていいからねって。あ、ティーちゃん、ありがとう、リース。しんどいよね、一人でいるのもしんどいし、しょうがないよね、誰でもああなっちゃうと思う。うん、でもこう、それってでも女友達で癒せることじゃないからさ、結局男なんだよね。あ、そういえばおかんと喧嘩したんだけど、さっきおかんと。あのわがまま女と。なんかさ、私今日、まあ、カニしゃぶ行ったりとかさ、まあ、たくまと映画見てたりしてたんだけど、なんかおかんがさ、なんか メルカリでこれ売ってほしいって言われたものを、まゆやってって言われて、まあ、出品してあげたんだよね。でまず出品してあげて、じゃあ私が出品するからそれ持ってきてって言ったの。そしたら、すごい大きな、まあ、木箱みたいなやつを売ったんだけど、それを何で持ってきたと思う？ちゃんと、包装して、持ってきてね、それをそのまま出品するからって言ったら、ゴミ袋に入れて持ってきたの。ゴミ袋にも入れて、上をガムテでぐるぐる巻きにして、そのまま、木だから割れちゃうし、何考えてんの、目期限細、ちゃんと入れてって言ってからビニール袋に入れてきたんですけどとか言って、いや普通に考えてこれってお客さんにあげるってことだからね、ゴミ袋に入れてきたんだよ
え、これをそのまま発送すんの？さ、え、そうだけどとか言って、だからわざわざあのプチプチ、あの割れないようにさ、プチプチを買ってきて、私がやってあげて、で売れたからまた今日持ってきてって話になって、さっきまあタクマといたんだけど、ちょっとおか